はい、皆さん、こんにちは、こんばんは。丸中盆栽ですと。はい、今回はね、これは、育苗トレイを一つ用意しましたよ。ねと。はい。じゃあね、今回はこれですよ。これは、何かな。これはね、メタセコイアのぼっくりメタセコイアぼっくり松ぼっくりならぬメタセコイアの実だけどね、ちょっとこれ拾ったのがね、まあいつもはだいたい10月ぐらいに拾うんだけどね、これ11月に入ってから拾ったらもうみんな実が落ちとってだってまあダメ元で、まあでも松ぼっくりもね、あれだよ、取ってきたやつをね、種を取るんだけど、中に取れんやつとか出てこないやつとかねあるもんで、なんでこれ下に落ちとったやつだけど、まあこの中にもね、まあいくつか種があるだろうっていうね、そういう体でねいくだね皆さん。本当はだよ、本当はこの木についとる緑のうちに、松ぼっくりと一緒ね、緑のうちに採取して、ほんでねビニール袋かなんかに入れとけば、まあ1週間2週間するとね茶色くなって開いてくるもんで、そしたら中からね種が出てくるもんでね。はい、メタセコイアのね、松ぼっくりじゃない、メタセコイアぼっくりはね、木に対して小さいでしょね、あんなに30メートルぐらいある木なのにね。よし、まあ種が残っとるだろうと想定してそうこのねぼっくりごと実生していきますよ今回はね。ね、これをやるのはねおいらも初めてだけど、まあちょこっと出てこやいいもんね。ね、メタセコイアの木はね背が高いもんでね、なかなかこう実がついとっても取れんと思うんだけど、まあなるべくこう下の方についたやつをちょっと手を伸ばして、まあこれ1個取ってこやね、中にいっぱい入ってるもんね。松ぼっくりだって一つの中に30か50ぐらい入っとると思うんだけど、種がね、まあそういった感じでね、はい、まあこれは一つの実験じゃないけど、まあ遊びの一つとして春は種をまきたいでしょね。よし、そういうわけでこれはねリサイクルした細粒だね。下に引いたのはリサイクルした普通のね基本用の上に、まあ乾き防止でちょっと細粒もたくさん使うもんでね、洗って振るうとまたたくさん出てくるもんで、まあ使いたい放題で使っちゃってるけどね。よーし、まあこんな感じでね、今年はだよ、だいたいいつもはね黒ポットにねちょろちょろっとね巻くんだけど、まあ今回はこの松ぼっくりじゃなくてメタセコイアぼっくりがシーズン中に取れんかったっちゅうことで、まあこれねぼっくりごと実生するっていうね。はい、
こんな感じで OK じゃないですか。これはねこのまんま管理して発芽を待ちたいと思いますよ。いいですか。はい、これね小さい鉢を持ってきて、これに鉢底ネットをね入れますよ。はい、じゃあね下にちょっとね基本用土を入れてね、そしてこれはコスモスこれも去年の秋にねコスモス咲いとる時に見に行って、花が終わるとだいたいねこの種をつけるでしょ。ちょうど種つけたやつがね何個かあったもんで、ちょっと綺麗な何色ちょっとわからんかったけどコスモスでこの種をつけたような、花の後にね種つけるんだけどあったもんで2つぐらいもらってきて、これをねちょっとね巻いてみるよこのミニ鉢に。そしたらこっからね芽が出てこやちょっと小さな背丈のコスモスができるんじゃないかなっていう感じでねやっていくでね、何でもねやってみてわからんでしょ。よし、これでモスモスを実生しますよね。コスモスは好きですかはい、ちょっとねトントンしながらちょっとね底面から水を吸わせますよ。慎重に水を吸わしておかなかったでしょね。よし、このぐらいでいいんだけどね、なんかこう種が余っとるとこれもね2つ花取ってきただけだけど恐ろしいぐらい種があるもんね。これもとりあえず巻いてきますよ。多めに。そしてまだあるもんね。ちょっと捨てるのもったいないもんでね、種があるだけね巻いておきますかね。どうせこうリサイクルした土だでね惜しくはないもんね惜しくはない。よし、こういう感じでコスモスちゃんを種をまいておきますよ。ここにね 1,2,3,4,5,6,7,8 8個。これ花2個でこれだろね。多めに巻いてどうなるか知らんけどいいでしょ、やっとけばよし、できんでもともとと考えやね。よし、こんな感じでね一回やったらねできるできんが分かるでね。こんな感じでああいうねマリーゴールドとかねああいうのも種ができるもんね。ああいうのもやれると思いますよ。大概一年草パンジービオラあれも種ができるもんで取っといて春に巻けばね苗買ってこんでいいもんね。よし、こんな感じでね今回は終わっておきますよ。種まき楽しいからねやってみてちょんまげ。ではね、バイビー。